久保建英の負傷交代で現地サポの頭に悪夢がよぎる。今朝行われたソシエダ対アラベス戦の前半40分で突然倒れ込み、そのまま負傷交代となった久保。試合には勝利し新しい収穫に喜びつつも、とある事実に悲しむ現地サポたちの声をまとめました。とにかく久保が何もないことを祈ろう。久保嘘だろ、やめてくれ。最悪だ、大丈夫だと信じたい。最悪だ。トック3人が揃うのどれだけ楽しみにしてたか、神様は知らないんだ。久保の怪我について俺らが何を知ってるかって、筋肉の不快感が最終的に断裂につながるという現実をすでに何度も見てきてるんだよ。最悪だ、トップ3が再開した日に起こったのは久保の負傷だった。40分間の儚い夢だったな。ブライスと今度は久保、無理だよ。俺はこれを受け入れることを拒否するからな。もしバレネカ久保が今後欠場なら、この試合を見る限り最初の選択肢はガランをウィングに置くことだ。毎年この時期はこうなんだよ、誰かが犠牲になる。でも久保だけはやめてくれ。ズビメンディは窒息死してシーズンを終えることになるだろう。潰れるぞ。トゥリエンテスは時々あそこでプレーできないのか。ゲームメーカーであるザハリャンのポジションが大好きだ。彼はパスをフィルタリングする非常に優れた能力を持っている。レアルソシエダの中盤に入るのは難しいが、ロシア人はブライスの負傷を利用してどんな選手になれるかを示さなければならない。第30節でのレアルデイマノルの得点、19、20年に47、20、21年に47、21、22年には51、22、23年に54、23、24年に49だ。感覚は例年と同じではないけど、数字に現れてるな。毎年恒例の怪我の多さとリーグ戦で勝ち点を獲得するのに2ヶ月半という典型的な年に一度の不調を抱えながら、この数年ヨーロッパに行ってるのに、この数字が怖い奴らがいるみたいだ。俺にとっては素晴らしいシーズンだよ。5年連続のヨーロッパへ向けて確かな一歩となった。そしてそれってすごいことなんだよ。俺の今日のまとめはこれだ。1、最高品質だったザハリャン、今日最高の選手の一人。彼はブライスの代役をとてもうまく務めた。2、オヤルサバル、ボールなしでは素晴らしいが、ボールを持つと不器用。3、パチェコとスベルディア、素晴らしい試合だったぞ。4、バランにソシエダに残るようオファーしよう。以上だ。久保戻ってきてくれるよな。このように前半にハムストリングの違和感で交代となってしまった久保に対して、大怪我をする選手をたくさんお見送りしているサポーターたちにとって、既視感のある光景で胸騒ぎが止まないようです。毎年終盤に怪我多発と失速で中堅止まりのレアルソシエダ、現地サポーターの間でもイマノル監督が来てからヨーロッパの試合を逃してない事実も上出来だと称える派と脱中堅派がいるようです。久保建英のコンディションは果たして今季中に戻ってくるのでしょうか。将来的なことを考えると無理はしてほしくないところです。